4月3日、水曜日の19時からの生放送予定になります。次回のメンバーは、ごめんなさい、すいません。次回のメンバーは追ってご連絡します。ご連絡しません。お知らせします。はい。また次回の配信を見逃さないためにも画面上のハートマークを押してこの番組をフォローしてください。はい、フォローをするとショールームアプリをインストールしているスマートフォンに番組開始と同時にお知らせがいきます。ということで見に来てくださった皆様ありがとうございました。ありがとうございました。ちゃんとアルコールしましたね。はい。